that could make brighter lives. And all of us, in our hearts, there's love and light that we must realize. We need to feel, we need to use. 皆さんこんにちは、アクイースです。今日はですね、1階の木下地を解体した木下地の選別をしていこうと思います。使える材料と使えない材料に分けていきたいと思います。1日で終わるかちょっとわからないですけど、片付けていきたいと思います。それでは行きましょう。Realize
片付けが半分ぐらいですかね、終わりました。今日はこの辺りで終わりたいと思います。意外とね、進まないですね。使える材料がちょっと少ない。同じようなサイズの材料じゃないと使えないんでね。ちなみに釘を抜いて捨てる材料はこんな感じですね。まとめていってます。いつでも捨てれるようにしてます。今日はね、この辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ありがとうございました。